ビジュアルなんですか、こっちで、大体聞きますよ。あれなんで、そうなんですけど、淡いんですよ。あの辺がまずい。切ったりしてから、大丈夫です。で、この双眼の列車今のところ、全然もう連続のやつ出てないから、ないと思う。人間度はないんじゃないでもまさか全面の扉なんて来るとは思わなかったな。やったのはこれが人なんですよ。人なのか。
これやってて大宮からすいません、6号のデイツードレンデンの予備じゃないんで、愛知からもらえません8からこっちまでは稲葉駅側まで大丈夫。回転する側からしたら。
あ
最後の前転の時がアメリカ型の人気がいいっていう